こんばんは、ノーマルフィルムのジュンです。リョウです。エクチです。ユウタです。はい、よろしくお願いしま す, お願いします。はい、何でしょう。本日エクストリームワンショット、ルールはいつもと同じ5分間、シャッターの回数は無制限、ボディとレンズ問わずというところで自由にやっていきます。お題を発表します。はい、はい、お題は赤いもの。赤いもの、赤いもの。5分間で赤いものを1枚。写真ですか？写真です。はい、はい、5分間で、赤いものを、画角の中に収めた写真を撮っていきましょう、はい、いうお題でございます、はい、大きさ何でもいい。大きさ何でもいい。もう見切れてるのでもいいし、もうみんながこれは赤いねっていうその評価さえもらえれば、うんうんうん、あの直接的に赤いものを写してなくたとしても OK ということで、okay. やっていきます、はい、あの撮ってどうする？みんなで、4人分僕たちがコメント出すので、よかったなって、この人の写真よかったなっていう人の、コメントにいいねを、はいはいはい、皆さんつけてください。それをもって勝敗をゲーム決めます。ゲーム性あるね。なので、222人のチャンネル登録者の皆様、チャンネル登録者の皆様、ぜひ投票してください。これ赤いもの、それではやっていきましょう。バイバイ。はい、じゃあ、今回のテーマは赤いもので撮っていきたいと思います。機材はこちら、α6400 にシグマの 35mm 単焦点レンズをつけております。なので、APS-C レンズになっているので、フルサイズ換算でいうと大体 52mm ぐらいで、これで撮っていきます。それではレッツゴー。はい、5分。はい、じゃあ5分いきます。よー、スタート。ちょっと最初は歩き回って赤いものを探していきます。赤いもの、ユニクロ。一回ユニクロ取ります。めっちゃ振り引かれてる。あ、なんかこういう振り返ってます。うん、まあ仕方ない。あとどんぐらい時間？あと2分50秒。
ま危ないのは良くない。映らない今の。わかります。潰れたカラオケ店かな。このコロナで潰れてしまったお店の諸行無常を取ります。あと1分です。やべやべ、こんなもんかな。ただ赤いもの取っただけになっちゃった。終了しました。さあ消しちゃった。はい、どうでした？いやー、買い物俺の中で一番今回自信ないかも。いや、まあでも一応なんかいい写真は撮れたんで、結果楽しみに待っててください、はい、それではじゃあ次移りだ。こんにちは、モノフィルムゆうたです。これからソニーアルファ7-3とタムロンニッパチ75、この僕の愛用セットで赤いものがテーマなんで撮っていきたいと思います。スタート、ゴー。はい、OK。 まずはベルチャーが回ってる回ってる。これ映ってんのかな。これじゃあ次あのトーク狙っていきます。全然映ってない。ちょっと初めての試みなんでね、全然わかんないです。順調？まだ 2個。イメージはついてるんですか？イメージは建物の一部に赤っていうやつをちょっと遠目から若干燃え気味に狙ってるんですよ。なるほど。あの H&M あれとかね。やべ、めっちゃむずい。あと何分？あと3分。あと3分。で、
意外と赤いものって多いの。じゃあこれ、これですね。手前に障害物っていうかものがあって、奥に赤っていうのが見えます。かぶりそう。あ、東京オリンピックのあのロゴ1個。東急にピント合わせて前ボケですね。前ボケです。そろそろ時間じゃない？やばい、カウントダウン10秒からしてね。あと30秒、あと30秒。じゃあもうここにもうかけるわ。9、8、7、6、5、4、3、2、1、ピピピピ、ピピピピ、終了。お疲れ様でした。ライブ撮った。いいの撮れた。まあまあまあ、多分あの東急を最初から狙ってたんですけど。現状してみて、今選んでいきたいと思います。ありがとうございました。はい。ジェンです。はい。今日はエクストリームワンショット、赤いものっていうことで、5分間で撮っていきたいと思います。はい。今回僕が使う機材ですね。ソニーの α7S2 にソニーの G レンズ70-200で F4 投資のズームレンズ使っていきたいと思います。僕結構ねこの望遠レンズ好きなんで、これで5分間でかっこいい最高の1枚撮っていきたいと思います。お願いします。はい、5分、5分いきます。スターティン、スターティン、いくよ。始めました。ジェン選手の5分選手エクストリームワンショット、今日発売した。何を撮るんだ、何を撮るんだ。走ってるってことは結構狙ってますよ、狙ってますよ。何を撮るんでしょうか。もう怖くて映っていません。何を撮るんだ。めっちゃ走ってる。
なくて腹立ってない。まだ10秒しか経ってない。タイムは間違えてたので、あとじゃあ3分。拍子もない写真っていうのを撮ってやろうかなと思いまして、人の頭とか、あとは反射してる看板とか、そういうのをね、ちょっと面白いやつが撮れたらなって感じで撮ってみました。結構かっこいい写真になったんじゃないかなと思うんで、また現像で楽しみにしていただければと思います。えい、じゃあ戻りましょう。35mm で撮っていきたいと思います。はい。イエーイ。じゃあ5分間、用意、スタート。はい。はい。まあ、バシャバシャ撮っていきましょう。はい。立って？いや自由よ、そこは。
あの GoPro は全く無視しちゃってる。3分残り1分半。いやー無事に終わりましたね。はい、今回テーマ赤いものでしたが、皆さんいいの撮れましたか？いや難しかったですね。普段あんま
ね、赤いものっていうのにだけに注目することないから、うん、いきなり赤いもの取れって言われても、どうしようどうしようってめっちゃなったわ、うん、そうね、時間も5分ってね、そうそうそう、でも結構絶妙な長さってね、うん、そうね、長くもなく短くもなくっていう感じで、うん、じゃあ早速撮った写真を見ていきましょうか。はい、 OK です。じゃあ僕からいきますね。はい、僕が撮った写真はシーラです。さすがですね。そうですか、ぽいわ。そこね、白黒のね、ぽいっていうのどうきましたか。あ、これはね、色縛りってなったらもうこういうのでしょみたいな、なんかもうお約束みたいな感じの現像を過ごしてしまって恥ずかしいなっていうところではあるんだけど、それ僕の赤いものはこれだね、交番の赤いランプ、はい、これがやっぱすごい丸くて可愛い方なんですごい丸くて、うん、すんごい丸でしょ、びっくりするぐらい嘘みたいな丸さしてる。こんな丸いのあるっていう、うん、そう。で、やっぱあのただメタリックな感じっていうこのさ、鉄板みたいな、うんうんうん、メタリックなやつって結構この何モノクロのトーンにするとさ、このマテリアルの感じがやっぱすごい出てかっこいいのよ、うんうんうん、でも前からも結構好きでこういうのは色が、うんうん、それで、まあ、そこは全部現像で黒くしてサイド抜いて赤だけ出したっていう、うんうん、感じですね。宇田川ケース、宇田川交番っていう渋谷だっていうのも分かるような写真にしました。なるほどね、はい、これ俺さ、ジュンが追跡してたな、うんうん、で、終盤ら辺だったよね、交番終盤ら辺で、そうね、俺だったらその交番結構引きで撮ったよなと思ってたんだけど、うん、ここに寄ってこの隅に丸を置くっていう、この画角のアイテムがさすがだなと思った。確かに、そう、これはでもそうだ、グリッドのところでまあ、角っこに置くっていうのもね、構図的にはまあ鉄板構図っていう感じで、日の丸にするか迷ったんだよ、本当は、うんうんうん、構図で、まさに日の丸みたいな構図にするか、うんうん、で、まあ、交番っていうのをちょっと見せたいなっていうところで、上の鉄板かっこいいっていうので1枚でこれだけかな、この画角で撮ったのは本当1枚で仕留めたっていう感じですね。なるほど、なるほど。これ焦点距離ちなみに100ミリです。ああ、ぽいわ。望遠らしい絵だよね。うん。やっぱいいよな、望遠だ。いいな。味が出るんだよ。これね、完全にレンズのお金を使ったもん勝ちというそんな構図でございました。僕の撮ったやつが良かったなって方は、ぜひコメントのところのいいねを押してください。お願いします。はい。じゃあ僕からは以上です。はい、行きましょうか。おー、見えてる見えてる。おー、見えてる。見えてます。そっち系ね。はい、じゃあ、撮ってたね、これ。あの、これは別に狙ったわけじゃなくて、現像してたら、あ、これめっちゃいいやんと思って選んだんですけど、うんうんうん、まあ普通に赤なの、H&M っていうのを、もう本当に、まあ日の丸コーナーですって言ってた、うん、真ん中に置いて、で、まぁ、あ、ちょっと低めで撮ってるんですけど、これはほんと画角は 28mm とかで撮ってて、で、まぁ、あ、左上になんかちょっと光が入り込んでて、で、ちょっとサイドが完全に、完全っていうか落とし目で、若干モノトーンチックで赤を中心に際立たせてるっていう感じの、まあ、編集にしてみたら、まぁ、あ、良かったからちょっとやってみましたっていう感じですかね。映えるなって言っちゃうんだよね。そう、なんか意外と映えたなっていうところで、うん、撮影してるときは別に全然良くねえなと思って撮ってた。結構この辺パシャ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 撮ってたよね。そうそうそう、なんか誰元で撮ったんだけど、うん、編集してみたら意外と良かったかなっていうところです、うん、で、なるほど。本当はこっちをね、めちゃくちゃ狙って撮りまくってたんだけど、なんかね、うん、微妙だったんよ。だから最終的にこっちになりましたっていう感じです。手前のチャリの人がすごいいい味出してる。あ、そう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 、これストリートスナック感出てるね。うん、偶然って感じだけど、はい、いいなと思った方はコメントください。はい、以
所です。はい、じゃあ次は私行きますか。はい、そっちですね。はい、見えてる？うん、あ、その標識ってことか。はい、私はこちらにしました。うん、まあ、これ35ミリで撮って、手前の止まれをぼかして、あの出口専用のあの赤をちょっと入れてみました。これは宮益坂のとこの、うん、駐車場？そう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 。そう、道玄坂だね。道玄坂の駐車場。道玄坂か。うん。うん、もうめっちゃ急いで撮ってたから全然覚えてない。思い出全然ないです。すごい、え、割と序盤の方に撮ったやつだしねこれ。うん、あ、そうなんだ、うん、そうです。初めて一番最初に撮り始めてたショットぐらいの感じ。そう、うん、まあ確かにちょっと味あるよねこのなんか駐車場の。駐車場はねかっこいいからね。うん、うん、ただ果たしてこれを赤の写真ですと、それはちょっと思った言っていいか。ちょっとね、あのもっと赤にしたら、これ黄色の写真じゃないですか。いや、あえて赤入れてればいいって言う。いや、まあそれはそうだけど、ルールだったから赤の写真って言われてそうっていう銃みたいにすればいいかな。うん、まあ白黒でとかね。俺最初撮ってる時、ここの止まれがちょっとなんかオレンジっぽい 色味になってたから、うん、あのモニター上で、だそこをもう赤くしちゃうのかなってちょっと思ってた最初は。なるほどね。伝わんなかったみたいな。え、でもう一個、まあ、でも駐車場はね、うん、もう一個、もう一個見せていいのこれ。でもこっちでしょ、あの出すの。あ、そうそうそう、うん、まあ最高の1枚がこれで、迷ったのが、もうこれは黄色じゃないかな。いやでも奥に感性が豊かすぎるのかもしれない。もしかしたら、ね、俺らの中で一番クリエイティブなのかもしれないわ。確かにな。これも あの瓶にピントが合ってますね。合っちゃってますね、うん、ああ瓶だな。そしてピントを合わすの赤がメインテーマで、ピントを瓶に合わせる。でも複合的な赤で、3種類ぐらいある。真ん中、左のロゴ、ホッピーの赤、うん、で札幌の赤、うんうんうん、確かにね、うんまあ、赤を切り抜きましてましたっていう、うんうん、さりげなく、うん、いろいろ切り抜く。そういうこと。よく分かってない人の言い方。いいんじゃないでしょうか。はい、はい、あ、よかったらコメントください。ノミネートはさっきの泊まれの写真。はい、じゃあ大鳥ですね。はい、大鳥よく、うん、私は、はい、じゃあ大鳥さぞかしいいのが出てくるのかな。やば、前振りエグこれだな。おお、ちょっと後々のお題に出てくるリフレクションでもあるんだけど、この、うん、まあ俺なんか渋谷で赤っつったらもうこのユニクロがパッて思い浮かんで、そう、めっちゃいい。実際見に行ったら、あのなんかもうこうすげえ戦隊ショーな感じで撮れるから、あ、いいなと思ってパシャリって撮った一枚ですね。かなり赤に寄せました。確かにこれはでもね、赤だね。うん、うん、これは赤だよ。うん、俺の宇田川光馬に次ぐ赤だよ。俺は白黒にはしなかったけど、うん、でもマテリアルの感じがあるからね、うん、色味がもともとないから。そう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 、かっこいい。うん、いいね、いいじゃん。綺麗な戦隊ショー、かなりクロップしました、これは。そうね、クロップで縦横を合わせるのはね、うん、俺も最初に現像するときまずそこからやるな、うん、っていう感じなので、この写真がいいなと思った方はぜひコメントにいいねを押してください。お願いします。はい、はい、お疲れ様でした。お疲れ様でした。お疲れ様でした。
さん。よっしゃ。っていう感じで、4人分全員、まあ個性あったね、結構。そうね、結構三者三様だね。うん。無事に皆さん撮影できたということで、はい、いいなと思った人のコメントね、ぜひぜひチェックしてみてください。この店も、はい、いいストリートスナップが撮れたよということで、うん、この動画が良かったなと思った方は高評価、あとはこれからまだまだ企画続きますので、チャンネル登録、通知ボタンを押して待ってていただけると幸いです。コメントでどしどしこんな企画を撮ってくれとか、こんな場所を撮りに行ってくれみたいなのも教えてもらえると助かりますので、よろしくお願いします。お願いします。はい、それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。俺もせっかくだから墓地に葬りたい没ショットお披露目していい？ああいいよ。俺実は3枚あって選んだのは宇田川交番なんだけど、うん、他2枚もめちゃくちゃギリギリ2枚もあったの、うん、これうわーえー、めっちゃいいじゃん、はいはいはい、めっちゃいいよ。1枚目に撮ったやつ、えー、超いい、うん、だからこれリフレクションのね、うんうんうん、これ一発目に撮って走ってこれ撮りたの俺、うん、ね、もう渋谷の赤って言ったら俺はもう門入りのネオンってマジかこれ、うん、これが俺の中でもうこの辺めっちゃ遊んでたじゃん、うんうん、ずっとこの周りでうろうろ、なんかそれ語弊あるな、その言い方すると門入りで遊んでたわけじゃなくて、あの門入り近辺の中安い中華料理屋でよく遊んでたんだけど、宇田川エリア、そう、宇田川エリア、すごいこのエリアに思い入れがあって、うんうん、もう赤って言ったらこの門エビネオンっていう、うんうん、ね、真っ先に走って撮りに、これとあと宇田川交番の赤いランプを真っ先に撮りに行ったんだけど、レタッチしました。もともとはこれね。へえ、めっちゃいいね。そう、すげえ、そう、こういう感じにしたっていう、これまあちょっとリフレクション使っちゃったからちょっとずるいかなと思ってずるくはないでしょ俺も使っちゃったしな、なんならちょっと後々のお題に響くかなと思って。あ、うん、まあでもめちゃくちゃ綺麗だよね。うん、うん、いや、めっちゃいい、めっちゃいい。あとはこれだね、ストリートスナップっていう感じで。おお、そうだね。あ、赤い髪か、赤髪の女。へえ、すごい、本当に赤だったのこれ。そう、本当に真っ赤で、赤だったよね、すごいね。うん、これも初期、これね。こういうレタッチをしたっていう。へえ、うん、これもね、かっこいいよね。うん、うん、かっこいい、まあ、ストリートスナップっていうところ。ちょっと待って、俺もじゃあ、うん、葬ってるやつ一個だけ紹介していい？おお、見せて見せて見せて。みんな見せたがりじゃん。見せたがりじゃん。おお、旧世界はこれ。いや、これはね、カラネットだな。あ、歌広っぽいやつがコロナで潰れてて、なんかちょっと個人的にすごいエモくなって撮った一ワンショットだったんだけど、これ、うんうん、なんかコロナ禍の渋谷って感じするなと思って。そうね、確かに。ただちょっとその感じをそうあんまり伝えきれなかったから、この写真はボツになったんだけど、もう一歩引きだったね。そうね、広角で、で、左のこの廃墟っぽいビルが映ってるのと、あとはマスクつけてる人が前をもうちょっと分かりやすいマスクをつけてる人が歩いてるとか、あー、なるほど、っていう構図だったら、いや、もう引いちゃうとね、もっとあるのよ、横にいっぱいごちゃごちゃしたのがすごい。あー、なるほどね。そう、だからちょっとあまりにもそのずれちゃうから、ちょっとまあこれがいい画角に入るのがちょうどこれぐらいだった、うん、なるほどね。この右にもう唐揚げ屋さんとか、なんか、うん、この左はもうすぐ、なんだっけ、ラーメン屋になっちゃってる、にぎわっちゃってるから。確かに。あとはもっと捨てられた東京感を出すレタッチだね。もうちょっとゴミ色味を、そう、色味とかね、あとゴミがもうちょっといっぱい落ちてて欲しかったとかそうだね、そういうのが、そうですね、ありましたね。はい、いいんじゃないでしょうか。1枚でした。